ビートークスをより深く知れる専門番組ビートークスマガジン、独自取材の様子やオンラインサロン情報などここでしか見られないコンテンツも目白押し。メンバー入ることは目標ではありますけど、通過点にして、はい、頑張っていきたいなと思います。メンバー入りは通過点、12人に選ばれながらも悔しさが残ったあの夏の経験が目線を次のステージに引き上げた。ワールドカップの時はメンバー入ることだけを考えて、やってたのが、まあ、足りなくてああいう結果に終わってしまったので、同じポジションの選手に負けないだとか、まあ、練習やってて、ああ西田どこにいるんだろうってならないように常にアピールし続けるっていうのが今の、まあ、僕のモチベーションというか、はい、そういった感じです。まあ、ただ2月出られなかったので、そういった意味では少し巻き返さないといけない部分も出てくるとは思います。正直ワールドカップ出てるとはいえ、メンバー争いにそこまで優位性はないというふうに思ってるので、まあ、去年は一番に順応しようとしすぎてちょっとまあうまくいかない部分もあったので、まあ、少しずつ慣れながらどっちでも対応できるようにやってやれればなと思います。そんな西田にとって2月の代表戦で同学年のテーブスが見せた活躍は自身が求められる役割のヒントにもなったという。なんかこういう選手を求めているんだろうなっていう風な感じも受けましたし、Wユキがいて、あくまでもそこが軸だと思ってるので、まあ、ちょっと流れを変えるという意味でも、まあ、ちょっとアクセントを加える意味でも、この合宿やって意外とペイントまで入ってアタックできている部分っていうのも練習中ありますし、意外とやれてるなというふうに感じているので、そういった意味では他のガード陣よりは僕の方に強みがあるというふうに思っているので、求められていることには、まあ、全力で応えたいなとは思います。この1年課題としていたハンドリング技術もライアンヘッドコーチと強化し、去年よりも手応えがあると語った西田。その自信を示すかのように自分自身への期待を含んだ言葉で強化試合への注目をこう誘った。もうちょっと僕の欠点が克服できれば逆にある意味日本の強みになると思ってるので、はい、まだまだやれることはあると思うので、はい、やっていきたいなと思います。見届けよう、日本代表がまだまだ強くなるその瞬間を。